ベルベージュのノアラです。本日もオンラインストアにアップされた商品をご紹介いたします。ここにはベルベージュウェブストアのみとなっております。ご了承ください。お問い合わせの方はベルベージュウェブストアの方によろしくお願いします。これから紹介する商品は、10月31日夜の21時にアップされる商品となります。詳しくは下の概要欄の方貼っておりますので、そちらの方チェックしてみてください。まず T シャツからいきます。こちらがチャンピオンの5050の方ですね。50% ナイロンですね。で、サイズ表記 XL になってます。白ボディに、染み込みでネイビーのプリント入ってますね。3段いいですね。こちらの方にタグついてて XL 表記になってます。で、裏面もかなり綺麗な状態ですね。微妙にちょっと汚れ残ってる部分はあるんですが、まあ、特に問題ないかなと思います。こちら XL 表記で結構大きいですね。僕も普通にざっくり着れる感じのサイズ感になってますね。こちらの方でお値段が6820円になってます。続いてもう一つのチャンピオンですね。こちらタグの方が 100% コットンの方で XL 表記、赤ボディにコーネルのラバープリント入ってますね。コーネルいいですね。僕も結構好きですね。何かと後ろの方もまあざっくりですが綺麗な状態になってます。こちら XL 表記で僕大きめに着れるいいサイズ感です。こちらのお値段5820円になってます。続いてもちろんチャンピオンですね。こちらは青の刺繍タグ L 表記ですね。で、グレーボディに胸のワンポイント入ってます。ちょっとかすれちゃってますね。まあ、ただ程度っていうところはそんな問題がある場所はなさそうですね。綺麗な状態です。L 表記で僕がちょうどいいくらいに着れるサイズ感になってます。こちらのお値段5800円に消費税になってます。続いてアダムスファミリーの T シャツ、いいプリントですね。全員集合ですね。タグはこちら切れちゃってて、で、小穴こちらの方にも小穴ある状態になっちゃってて、まあ、黒の退色した感じかなりかっこいいです。少しこの辺にもですねダメージありますね。またこの辺も雰囲気としてもうちょっとざっくり着てもらえればいいかなと思います。サイズ表記あるとしたら XL ぐらいかなと思います。僕大きめに着れるざっくりいい感じです。で、ちょっとコピーライトも入っていて、で、こちら91年のコピーライトですね、入ってます。まあ、もちろんシングルシングルでいいですね。こちらの方のお値段が19800円に消費税になってます。続いてシンプソンズですね。タグはこちらスクリーンスターズの5050の L 表記ですね。まあ、シンプルにいいですね。プリント入ってて、で、白ボディ、こちらも程度かなりいいと思います。で、 L 表記で僕ちょうどいいぐらいのサイズ感ですね。こちらの方のお値段が6800円に消費税になってます。続いてスパイダーマン、いいプリントですね。タグはこちらのデルタで XL 表記になってます。まあ、年代ことはそのこちら袖裾ともにダブルなんで、そんな古いものではないですが、まだかなりインパクトあります。まあ、ちょっと少し全体的に退色とかしてるところはあるんですが、またサイズ XL ざっくりいい感じに羽織ってもらえればなと思います。僕で結構ゆったりする大きめのサイズ感です。こちらのお値段が7800円に消費税になってます。続いてボーダーティーですね。こちらいいタグついてます。タウンクラフトの L 表記いいですね。まあ、ネイビーボディに赤と白のボーダー入ってます。この辺ってやっぱり小さいサイズが多いんですけど、こういう L 表記でなおかつ縮みはそこまで出ていないっていう状態だとなかなかやっぱ球数少ないです。こちら L 表記で僕がちょうどいいサイズ感に着れます。こちらの方のお値段が12800円に消費税になってます。シャツですね、寝るシャツいきます。こちらタグはファイブラザーの三角タグの方ですね。サイズ表記 M になってます。まあ、水色ボディにグレーとベージュのそのチェック、かなりいい配色ですね。程度もざっくりですがかなりいいと思います。こちら M 表記で僕はちょっとピタッとするぐらいのサイズ感になりますね。まだ着れる人結構多いと思うのでこちらおすすめです。お値段の方は7800円に消費されてます。続いて
めちゃめちゃいいシャツですね。タグがタウンクラフト M 表記になってます。状態もバッキバキです。数回水通ったんじゃないかっていうぐらいの状態ですね。こちら M 表記で僕はちょっと小さめです。まあ、年代も年代っていうところもあるので、少し作り自体はそんな大きくはないです。決して、まあ、僕でぴったりっていう感じですね。こちらの方でお値段が19,800円に消費税になってます。続いてプリントネルですね。タグはこちらのタグがついていて、サイズ表記 M になってます。なかなか程度いいプリントネルってほんと少ないんですよね。この辺は、まあ、袖の入り口とかも含めですけど、まあ、全体的に程度いい方だと思います。まあ、なんかピンクっぽいこの朱色みたいな配色、なんか人気あっていいかなと思います。 M 表記で僕がぴったりするぐらいのサイズ感ですね。こちらのお値段12,800円に消費税になってます。続いて僕の大好きなシャツのブランドです。こちらアローのタグがついていて、サイズ表記は L 表記になってます。ちょっと見えにくいですけど、一番上の方ですね。で 20% ウール、まあ、いわゆるウールシャツですね。ただウールの配合はそんな高くないので、そんななんかチクチクする感じもなくて、かなり着やすいと思います。でなんかサイズが本当にいいですね。その L 表記っていうだけでもあれですけど、そのほとんど縮み出てないので、かなり大きく着れると思います。この辺のシャツって本当小さいものが多いの でなおかつこのチェックもいい配色ですね。なんか大人っぽい感じで合わせれるかなと思います。こちらの方でお値段が25,800円に消費税になってます。続いてスウェットですね。ラルフローレンのタグがついていて L 表記になってます。で、まあ、黒ボディで前部位の、まあ、綿コットン 100% のボディですね。で胸の方に赤でポニーのマークワンポイント入ってますね。まあ、程度もかなりいい状態です。うん、で、そうですね、 L 表記僕はちょうどいい感じに、少し気持ち大きめに着れるかなっていうサイズ感ですね。こちらのお値段が、5,800円に消費税になってます。続いてもう1枚ラルフローレンのスウェットですね。タグがこちらの方で、サイズ表記 L になってます。こちらアクリルコンですね。まあ、ただ、うん、ほぼ綿100に近いような質感ですね。でボーダーで胸にワンポイントポニー入ってます。こちらの方も程度はかなり綺麗な状態かなと思います。ちょっとピタッとするかなと思います、僕だと。こちらのお値段が6,800円に消費税になってます。続いてパーカータイプですね。こちらはチャンピオンの青タグついていて、サイズ表記 L になってます。まあ、パーカーの紐も残ってますね。で、ハトミシルバーですね。でグレーの霜降りに、ラバープリント2段入ってます。で程度としてはちょっと汚れがこっち残ってるっていうのが少し気になるところかなと思います。まだ着用にはほぼだ、問題はないですね。うん、で L 表記で、まあ、僕ちょうどよく着れるぴったりぐらいのサイズ感になってます。こちらのお値段が7,800円に消費税になってます。続いてカーハートのダックベストですね。タグはこちらの方で、アメリカ製、サイズがラージレギュラーになってます。まあ、ジップカーハートのジップですね。このポケットにも入ってます。まあ、こちらも本当汚いの多いんで、買い付けに行くとその中でかなり綺麗な方だと思います。まあ、L レギュラー、ラージレギュラーで僕はちょっと大きめにいい感じに着れますね。まあ、なんかバーカーとかの上に着ていただくとかなりハマるかなと思います。こちらのお値段が7,800円に消費税になってます。続いてリバースウィーブいきます。こちらタグの方が、ね、刺繍タグ XXL になってますね。でちょっと状態きてます。もうかなり裂けちゃってますね。でエンジボディに、ラバープリント、白のラバープリント、ひび割れで入ってますね。でこれはもう完全にちょっともう言っちゃったらボロなんですけど、ただいいボロだと思います。ここまで雰囲気出てるボロってなかなか向こうアメリカ探してもなかなか出てこないです。
この辺もちょっといい感じにもすれちゃってますね。だから若干ですけど天気の飛びとかもあってかなり雰囲気いいなと思います。で後ろの方もこの辺ですね、まあ、微妙にすれちゃってたりリブとのつなぎ目いい感じに雰囲気出てます。まあ、ダブル XL なのもあってサイズ自体はちょっと大きめです。僕でもかなりゆったりしちゃいますね。ただこの雰囲気すごい僕は好きですね。このこちらでお値段が6,800円に消費税になってます。もう一枚リバースリーブですね。こちらは刺繍タグの L 表記になってます。で赤ボディで白のラバープリント2段で入ってます。これに関しては結構程度いいですね。まあ、全体的に微妙な焼けとかはありますけどそんな気になるほどのものではないです。なんか L 表記なのもあって僕でちょうどいいサイズ感になりますね。かなり着れる人多いんじゃないかなと思います。こちらでお値段が7,800円に消費税になってます。もう一枚リバースリーブいきます。こちらはトリコタグの XL 表記グレーボディに、ネイビーのラバープリント1段シンプルにミシガン入ってますね。これからじゃちょっとここがですねちょっとまだ汚れが残ってる状態になってます。またそれ以外あとそのこの辺ですね、まあ、ちょっと薄めではあるんですがダメージっていうダメージはほぼないので、まあ、そこはかなりいいところかなと思います。XL 表記で僕ちょっとゆったりするぐらいのサイズ感ですね。こんな感じです。こちらの方でお値段が7,800円に消費税になってます。続いてパーカーですね。やっぱかなり一番使えるもう無地のパーカーです。タグが刺繍の XL になってます。でまあ胸にワンポイント目が入ってますね。かなり綺麗な状態です。特にそうですねその言うこともないかなって思える。もうほんと定番なのでこの辺絶対使えます。僕も1枚持ってますねグレーの無地のパーカー。まあ、XL で僕がちょっとゆったりするぐらいのサイズ感ですね、まあ、かなり需要多いんじゃないですかね。こちらでお値段9,800円に消費税になってます。続いてもうかなり人気の黒の無地タグが刺繍の L 表記になってます。まあ胸にワンポイント目が入っててもう特に気になるダメージ汚れほぼないですね。これはかなり売れ筋の商品なの で L 表記で僕ちょうどいいサイズ感ですね。こちらのお値段が12,800円に消費税になってます。続いてこのもうプリントの感じとそのボディのグレーの木の感じで分かる方も多いんじゃないですかね。単色タグの L 表記グレーボディにエンジのラバーで3段入ってますね。なんか微妙にちょっと汚れ細かいですけど残ってるところがあったりとかあと袖の入り口の方ですねちょっと微妙に汚れてたりとかあとほんと細かいですけどこういうすれまあ気になる方はあんまりいないんじゃないかなと思います。ほんとそれぐらいいい程度ですね。サイズ表記 L でまあ、アームとかちょっと細いですけど僕まあいい感じに着れるサイズ感になってます。こちらの方でお値段が25,800円に消費税になってます。続いてヴィンテージスウェット1枚いきます。タグはこちらちょっとついてない状態でネイビーボディに黄色のラバープリントアーチで入ってますね。でまあ見て分かる通りなんですけどちょっと焼けが中央の方に入ってます。まだリブもしっかり長くて、まあ、60年代とかですかね年代でいうと、まあ、ダメージというダメージは特に気になるようなものは入ってないです。まあ、サイズ表記あるとしたら M、まあ、S かもしれないですね。僕はちょっと小さくて着れないですがまあでも体格小さい方とか細身な方女性の方とかもかなりおすすめですね。まあ、この焼けとかっていうところでお値段もかなり下げてます。こちらで6,800円に消費税です。かなり安いです。続いてノースフェイスのデナリです。こちらタグがこちらの黒い90年タグついていてサイズ表記が L 表記になってます。
グレーのフリースに、まあ、胸のワンポイントノースの刺繍入ってますね。まあ、フリースの状態も決して悪くないです。特に気になるダメージもなくっていう状態になってますね。この全く同じ配色僕1着持ってるんですが、かなりやっぱ使えますね。サイズ表記 L で僕はちょっと大きめになっちゃいますが、この作り大きいのでもうなんか上からガッて羽織る感じで着ていただければなと思います。こちらでお値段が9800円に消費税になってます。続いてパタゴニアのシェルドシンチラ、タグがこちらの三角タグの方ですね、ついていて、サイズ表記がすみません、ちょっと切れちゃってる状態になってます。まあ、珍しい色だと思います。このターコイズみたいなグリーンですね。ダメージも特になくいい状態です。結構なんか生地自体も張りがあってっていう状態になってますね。サイズ表記あったとしたら M ぐらいかなと思います。僕がちょっとぴったりするぐらいのサイズ感ですね。こちらの方のお値段が9800円に消費税になってます。続いてパタゴニアのスナップティーですね。タグがこちらのシンチラのタグで、サイズ表記 XL になってます。このツートになってるもの珍しいですね。フリースの状態も、まあ、ピンピンとまでは言いませんが決して悪くはないです。まだまだ着れる状態ですね。 XL でかなり大きいサイズになってます。僕もかなりゆったりするぐらいのサイズ感ですね。この辺はなんか大きめに着ていただいた方が今っぽくていいかなと思いますね。こちらのお値段9800円に消費税になってます。はい、続いてパタゴニアですね。はい、ちなみに僕もこれ初見です。初めて見ました。パーシャルエクエプスっていうね、90年代だと思います。ちょっと中の年号がちょっとねもう消えてしまって読めないんですが、中が、レトロ X のようなこうメッシュ、はい、そしてブルーでパイピングは若干ね焼けがと思うんですが、はい、こういう風な切り替えになってます。あのシンチラフリースですね。はい、サイズがラージサイズになります。はい、非常に珍しいと思います。まあ、ちょうど自分が着てちょうどいいサイズですね。はい、僕も初めて見ました。相当珍しいです。パタゴニア好きの方、はい、マニアの方おすすめです。こちら25パに消費税です。25,300円ですね。はい、続いてシャツダウン LL ビンです。はい、タグがですねちょっとこうロックミシンというかこういうふうに縫われております。サイズ表記はね取れてしまってるんですが、おそらく、メディアムサイズじゃないかなと。僕が T シャツの上から着てジャストサイズですね。はい、このシャツダウンなかなか見かけませんね。あの逆にヘビーなダウンよりね、着やすいと思いますし、非常にね形、まあ、襟はねこう70年代ちょっとあのこれ長いんですが、非常に形着丈いいです。しかもダウンなのであったかいです。はい、LLB のダウンシャツで12,800円に消費税ですね。12パーです。続いてリーバイスのボアジャケ、はい、デニムのボアですね。サイズが44、いいサイズですね。 44L、はい、デカめでしかも着丈も長いという、はい、程度もいいですね。ちょうどね色もいい感じに落ち始めてます。はい、まあフォーポケなどね使い勝手もいいですし、オーバーサイズでおすすめです。こちら15,800円に消費税ですね。15%。はい、続いて M65 のフィッシュテール、こちらミディアムレギュラーですね。はい、状態はねいいです。ちょっとこの辺のね色の落ちたユーズドでもねかっこいいですね。はい、ミディアムサイズ、まあオーバーサイズなんですけど、もうこのフィッシュテールはね皆さんオーバーサイズで着ていただく感じですね。はい、程度はいいです。こちら19,800円に消費税ですね。はい、続いてブラックのショールカラー、はい、もう言うことないですね。この年代非常に形がいいです。サイズがね38ぐらいですかね。着丈はねいいですし、僕が多分ジャストサイズですね。ぴったり着る感じです。はい、黒ボディ、はい、ちょっとねこれ若干のほつれはあるんですが、はい、あとでも状態いいですね。この胸のワッペンも状態いいです。はい、ブラックのショールでこちら39,800円に消費税ですね。はい、続いて10ボタンの B コート 40s ですね。内側にも、はい、
タグ残ってます、はい。裏地もねナイロンちょっとこういったほつれはありますが裏地綺麗です。まあ、見た目の状態ね非常にいいのとサイズが3パチぐらいですね。自分がジャストサイズです。はい、もう全体的な状態、うちもねあの状態いいのしか仕入れてません。はい、天ボタンのピーコート、はい、こちらで25,800円に消費税ですね。続いて、レザーシューズ、はい、こちら US ネイビーの、サービスシューズですね。サイズが9 27センチぐらいですね。はい、ユーズドですがあのソールもまだまだ綺麗です。はい、この辺もねうちもあの軽く手入れはしてるんですが全然あのオイル塗っていただいたり、するとまああのレザーの雰囲気いいですね。まあ、サイズもいいので、はい、こちら7800円に消費税です。はい、続いて、まあ、うちは珍しいんですがクリケットジョーンズ、はい、サイズが、セブンハーフなんですかねこれは。はい、少しね小さめですけれどもスウェード状態いいです。はい、ソールもねまだまだ履ける状態ですね。はい、茶色のスウェードちょっとねこう細めなのがいいですね。かっこいいです。デニム、まあ、短めのね丈で合わせてもらってもかっこいいと思います。サイズ7、こちら 12,800円に消費税ですね。続いてパンツですね。はい、こちらディッキーズのブラックですね。 USA 製で、一応サイズがですね今35-31、ちょっとレングスはねカットしていただいても少しね仕様が寄ってるんですがあの状態は全然いいです。ブラックのディッキーズで、こちら6,800円に消費税です。続いて USA 製の501、はい、こちら3330表記ですね。はい、もう全体的にね色は押し始めてるんですが非常に状態いいです。レングスねこれ当時ね裾上げてるかもしれません。はい、実寸がね32-28、ちょっと短めになってます。ただねこう短めで履くのもね、はい、5マルチかっこいいと思います。こちら USA 製で7800円に消費税です。はい、続いても501の USA 製のエンジですね。でこちら、はい、デッドストックの状態です。3130、はい、まあ、この状態でね当時ももちろん売られてたと思います。エンジ、はい、まあ、逆にね、色落ちしたりとかじゃなくてこれはこのまま着ていただいて、まあ、こういったGジャンで合わせてもいいと思います。はい、こちらデッドストックの501で 12,800円に消費税です。はい、続いて501のブラック、はい、USA 製でこちら3132、いいサイズですね。はい、これもね状態非常にいいです。もうブラックジーンズねうちも、必ず毎月入れてますがあのご紹介してするといつもすぐ売れてます。はい、いいサイズです。こちらも7800円に消費税です。はい、ヴィンテージです。こちら501-66、はい、パッチがねうっすら見読めるんですが今実寸がね322パッチってことは3330表記ですね。はい、スモールEです。シングルステッチのもちろんトップダウン6番ですね。はい、非常に状態いいです。まあこのぐらいのね状態から履き込んでっていただいてやっぱ綺麗に縦落ち入ってくると思うので、あとねこうレングスが短いのが逆にね、いいと思います。66シルエット少し細めです。はい、レングスもねオリジナルレングスなので、はい、ちょっと短めに履いて革靴なんかに合わせてもいいと思います。はい、66前期こちら59,800円に消費です。59%。はい、1本ダブル X 挟みます。501ダブル X、 はい、ベルトループがオフセットですね。はい、そして前が銅、はい、ボタンの下が足長 R ですね。はい、ギャラ入りの年代だと思います。1950年代後半。はい、見るからにねもうシルエットストレートズドンとしてます。はい、実寸3033、パッチ表記はおそらく3136かな。はい、まあ、レングスはね少し縮まってます。ウエストもただね30でも結構入る人多いと思います。少しねあのポケットのこういう細かいところ
ちょっとリペアとかは入ってるんですが、はい、あと全然、まあ、またねここも少しリペア入ってます。でも全体的にはまだ状態ですね。はい、色は落ちてますけど WX らしい色落ち。はい、こちら、3033で89,800円に消費です。89%。最後に濃いですね、はい、501ビッグイー、はい、S タイプになります。3430いいサイズですね。アーケードもイエローです。はい、ビッグイー S タイプの初期、ウエストがシングルですね。前も V ステッチ止めのボタン2番です。はい、言うまでもなく3430表記、僕も知人でこれ短く履くのには、ね、非常にいいです、はい、結構ね、僕の年代の方とか、はい、やっぱちょっときれいめにね、それとさっきのクリケットジョーンズなんかでこうくるぶし出して履くのもかっこいいと思います。はい、まだまだ色濃い状態で当たりもちょうど出始めてます。またも全然状態いいですね。はい、なかなかねこのビッグイーの濃いのっていうのは本当に最近出なくなりました。久しぶりにこのイエローステッチやっぱいいですね、はい、こちら 501S タイプ初期、3328です。実寸は158,000に消費税です。15%。はい、あとですね、こちら大好評です、G ジャンの方ですね、リーバイスを、はい、こちらの方もオンラインの方で販売しておりますのでチェックしてみてください。本日の紹介は以上になります、よろしくお願いします。